ム待ち DX なのです。もちろん自転車に乗れない方や運動が苦手な方にも楽々お使いいただけます。まずは足のサイクル運動から。椅子に座ってルームマーチのペダルに足を乗せ、ゆっくりと回転させます。ご覧のように自動でペダルが回転しますから、足を無理なく運動させてくれます。最初はゼロからスタートし、慣れてくれば徐々にスピードを上げていけば OK。 無段階調節スピードですから、あなたに合ったサイクル運動ができます。スイッチのオンオフとタイマーは手元で簡単に操作できるので、使い勝手も抜群。もちろん速度、距離、時間、消費カロリーを表示してくれますから、現在の運動量が一目でわかります。さらにルームマーチの電源をオフにして使えば、自力でサイクル運動をすることができます。一定の負荷がかかり、より効果的なエクササイズが可能です。サイクリングに限って言いますと、ウォーキングやジョギングに比べて比較的腰や膝の方に負担の少ない有酸素運動ということができるのが特徴となっております。心臓からポンプ作用で血液が流れていく中で、下半身を動かすということでは、もう末端まで温かい血液が流れるということで、全身に結果的には有酸素効果が期待ができると思います。特に下半身を重点に使いますので、お尻から腰回り、もちろん足全体の、ダイエット効果にも期待ができると思います。続いては寝転んだ姿勢でのサイクル運動。床に仰向けになってペダルに足を乗せてください。ルームマーチは手元まで伸びるコントローラーだから、こんな姿勢でもサイクル運動ができるんです。腰に負担をかけませんから、お年寄りでも安心。特に太ももや腹筋の引き締めに抜群の効果を発揮します。しかもツボを刺激する凹凸付きペダルだから、より健康的なサイクル運動ができちゃいます。ルームマーチ DX は足の運動だけではありません。テーブルの上に置いて使えば、両腕のサイクル運動ができるんです。普段は使わない腕の筋肉を刺激して、たるんだ二の腕をシェイプアップ、さらに肩の張りなども解消して気分すっきり。軽量コンパクト設計のルームマーチ DX だからこそできる腕のエクササイズ、あなたも実感してみてください。